はい、どうも皆さん、こんにちは、ミザでーす。ということで、本日はですね、アップデートー、はい、ということで、やってまいりました、グランブルーファンタジー、生放送の方で告知されてたアップデートがやってきたんで、ちょっと今回は見ていきたいなというふうに思います。8月19日、ゲームアップデートのお知らせ。はい。ご利用ありがとうございます。グランブルーファンタジー運営事務局です。8月19日17時よりゲームアップデートを実施いたしました。本アップデートでは下記のゲーム更新、ゲーム調整、不具合対応を行いました。ということで、これだね。ジョブにおいてジョブチェンジを行わずに、ジョブ詳細ページを表示できる機能を追加いたしました。はい。で、まあ、ジョブ詳細についてとか書いてあるんですけど、本機能導入に伴う調整について、ジョブ詳細画面の一部レイアウトを調整しました。編成ページにおいてジョブ一覧ボタンを追加し、ジョブチェンジボタンを削除しました。まあ、どういう風になったのかっていうと、俺はだけど、あ、手間自体は増えたのかなとは思った。うん。で、これで、ジョブ一覧っていうボタンになったんですよ。今までジョブチェンジっていうボタンで、これを押したらここを押して、で、まあ、これでジョブチェンジしますか？はい！みたいな感じになったんだけど、うん。ここでジョブ一覧ページに動くようになって、ジョブチェンジしたいときは、こうやってジョブチェンジ。うん。するようになりましたね。はい。だから今ま、その、二段階になった。ジョブ一覧を見て、対象のジョブを見て、ジョブチェンジをする。みたいなね。うん。まあ、大きくは変わってないんだけど、俺の意見を言っていい？俺これに関しては、ちょっと、意見があって、なんか同じページが2回目表示されるの、ちょっと混乱するな。これいつか慣れるのかな？どうなんだろう？ジョブ、例えばだけどさ、この画面を見といてほしいんだけど、この画面からさ、ジョブチェンジで、この画面で、ジョブチェンジボタンを押すっていうことがさ、なんか俺、あれ、同じページ来ちゃった？みたいな感じになっちゃうんだけど。これ、まあ、慣れが必要だろうな。まあ、割と分かりやすくなった部分としては、まあ、例えばだけど、マナダイバーのマナベリのチェックはジョブチェンジをしないとダメらしいですね。マナベリの変更とかは、まあ、でもそうか。マナベリはそうか。メリットが、どこにあるんだろうな。引き。今んとこメリットを感じないぞ。びっくりだぞ。どうしようかな。なんかこう、ほら、わかりやすい。縦も変え、この状況だと間違いなく縦も変えられないわけよ。まあ、作成はできるよね。縦の作成は。まあ、マナダイバーも、まあ、マナベリー作ったりはできる。でもこれってもともとさ、ショップページのさ、なんかジョブがゴンリョロみたいな、なかったっけ？なんか、ジョブページみたいなやつがあってさ、なんかそこで全部、あったこれ。ジョブ特殊装備。こっちで全部できちゃうからね。マナベリーとか、引きとか、となると、ここで移動できる、ここのジョブ一覧で移動できるメリットによるものは、まあ、極地とかになるのかな？いや、でも極地って、触らんからね、あんまり。こことかは取れたりするわけだけど、新規要素。ジョブチェンジせずとも、ここら辺の極地とか、リミボチェックとかはできるけど、まあ、全部チェックできんのは、いやー、チェックしんけど、チェックする意味あんまないけどなー。なんかいい使い方あったら教えてください。助けてください。さよならー。